皆さんこんにちは、今日からやっと家のことをすべて教えていただけるということで、そうですね、はい、いよいよ始まりますね、はい、ではね、今日はね、はい、こう書いてるように、はい、家を買う選択っていう話をさせていただきたいなと思いますね、はい、買うなんです、買う選択、はい、でこれちょっとね大きく分けると2つあるんですね、はい、何かというとマンション、もう一つが、はい、一戸建て、はい、こういうふうに2つあるんですけど、マンションの方の中でも種類があるんですけど、はい、どういうあのものがあるか、買うという意味でですね、そうですね、マンション買う、新築マンション買う、そう新築、まあ、分譲って呼びますね、はい、新築マンションの分譲が、あとやっぱり中古、そうですね、ですよね、はい、中古、同じく分譲、はい、一戸建ての方もあるんですけど、はい、どうですかね、一戸建ても買うとしたらやっぱり新築の一戸建てか、もしくは中古の一戸建て、はい、もう一つあるんですけどね、もう一つは好きに建てる、はい、正解注文住宅って言いますよね、注文住宅、はい、はい、でね、はい、マンションの方っていうのは、はい、まあ、集合体で全部考えなあかんので、うん、これはちょっと割愛させていただいて、はい、こちらの方にね、はい、一戸建ての方でちょっといろいろ話を進めたいと思うんですけど、はい、これそれぞれ分かりますかね、新築って言ったら、まあ、言ったらこのモデルハウスみたいにできた家を買う、そうですね、はい、もう土地も建物も全部揃ってできてるやつですね、出来上がった状態、はい、で、まあ、中古は誰かが売った家を買う、はい、そうですね、はい、でよくこれね、その時にリフォームしたりね、うん、そうですね、手直しをして、はい、で注文住宅って言うと、まあ言ったら何もない土地から買うみたいなイメージですかね、そうですね、うん、この間僕ちょっとギターをね、はい、自作で作らせていただいたんですけど、はい、まあ例えるならね、うん、この新築はショップに行ってね、新しいギターがこう並んでるやつをね、うん、選んで買うっていうんですね、はい、で中古はまあまあ文字通りなんですけど、古いギターを買ってそれをリフォームして、もっとアップグレードしたりね、部品変えたりしてやるっていう、はい、で注文住宅はこの間僕がギター作ったようにね、もう本当に一品一品選んでいって、一つ一つの部品をどんな形でどんなしてやっていったらいいか、こういうのをやっていく、こういう形のね、家を買う選択、こういうのがあるのをね、はい、まず知ってほしいんですね、なるほど、そういう選択があるってことですね、よくわかりました、次回からはすべての家の流れがわかるこの注文住宅で話を進めていきたいと思います、はい、楽しみにしております、それでは今回はここまでになります、ありがとうございました、さよなら。